大自然が作り出す白銀の世界。冬にしか出会えない感動的な景色。静寂に包まれる鳴子温泉郷をぶらり空旅。大崎市の山あいにある県内有数の景勝地、鳴子峡。大谷川の浸食によってできた峡谷は高さおよそ100メートル。深く雄大な、まるで水墨画のような真っ白な世界が広がります。展望デッキや遊歩道も冬の間は閉鎖中。秋には紅葉の景勝地として大勢の観光客でにぎわうこの場所も、今は静寂が広がっています。鳴子温泉郷にある5つの温泉地の一つ、鳴子温泉です。屈指の規模と豊富な湯量と効能を誇り、古くから奥州三名湯の一つに数えられています。ここにもこの季節ならではの贅沢な景色が広がります。温かい温泉にゆったりと浸かりながら、のんびり雪を眺めることができます。すごく贅沢だなって思います。すごく静かに雪見風呂を楽しめたので、はい、すごく満足しました。温泉を楽しんだ客たちが参拝に訪れるのが湯の神社、通称温泉神社です。およそ1200年前の大噴火でこの場所から温泉が湧き出したことが鳴子温泉の始まりとされ、その温泉の神を祀るために創建されました。そのお湯の恵みに感謝するために温泉神社という名前になったというふうになっております。鳴子のこの温泉というのの繁栄を祈るために、皆さんの心の安らげる場所としてこの神社は成り立っております。千年を超える時を刻む道のく屈指の名湯、鳴子温泉郷。一年を通してさまざまな顔で我々を楽しませてくれます。